でちょっともうここら辺の細いやつ、あ、割とと思ってくればよかったね。全然入らないよ。レイヤーズでこれを一回折って変えて。全然入らねえな。俺の方がいいな。もういつもそこに吊るしちゃう。細かいのを拾ってあっちで炊く。それのためにとりあえずこれ持ってきたんで、それこれファット違う、これもファット、ファットだったらいいんだよ。名義はあるんですけどだってマットなしでキルトなしでしょ。はそしたらアウトだよ。そりゃ無法だ、いくらなんでも。い、マットなしの、寝袋なしでやっちゃってまあ酔ってたっていうのもあるんですけどね。それは無謀だよ。乾杯。乾杯。